モリナがアメリカを黒川ごと滅ぼしたいんだが、どうすればいいかな。先輩、ゲートその両国際的に喧嘩売るのはやめてください。黒川の野郎、さすがの俺もアメリカまでは簡単に行けないと思って好きよ。本当にそうですよね。今夜飲みましょうね。こうやったら俺がカリフォルニアの州知事になってや。とりあえずグリーンカードしとくか。落ち着いて。おい、もう酒がないぞ。もうちょっといくらなんでもペース早すぎ。うるせえ。さっさと買い出しに行ってこい。とことん付き合うんだろ。もう、じゃあ行ってきますけど、一人で大丈夫ですか？うん、つまみもな。くそ、どうも最近の先輩はいくらなんでも俺の前で油断しすぎだよな。舐められてんのかな。カミングアウトと告白を同時にぶっちゃけたのがちょうど1年前。答えてはもらえなかったけど、以前のままの関係でいてくれる。それで十分だった。さすがに告白直後は俺と二人きりになるような状況は避けまくってたようだけど、最近は慣れたのか、なんかなあなあになっちゃって。気を許してくれるのは嬉しいんだけど、時々不安になるっていうか、ムカつくっていうか。ねえ先輩、俺が先輩をどういう目で見てるのか、あんたちゃんと覚えてます？くそ、本当に一滴も残ってねえな。巴のやつ、しっかり黒川のドアフォーにたぶらかされおって。あの時だって根元悪い冗談、熱で頭が錯乱していた。好きなんです。なんでお前がそっちに走ったのかがわからん。え？どうして平気なんだって聞いてるんだよ。大体お前だって最初は嫌がってたじゃないか。それがなんで平気になっちまうんだよ。別に平気だったわけじゃないけど、最初なんてすっごく痛くて。あ、でもワセリンとかってのを塗ったら割と。殺す黒川。待って待って待って、なぜだ、なぜそんな種の保存に反した行為ができるんだ。おかしいんだぞ、間違ってるんだ人類として。そりゃ出生率は下がるかもしれないけど。そうじゃなくて。あの兄さん、どうしてなんだ。あいつと親しくしたいってのなら止めはしない。でも普通の関係じゃダメなのか、そういう付き合い方しかできないのか。正直言うと僕はどっちでもいいのかもしれないけど。だったら。でも黒川さんは違うもん。お前な。僕は黒川さんのこと好きだったから、
ものすごく真剣に考えて、だから分かったこともあるし、この頃はこうなってよかったなって思うことも多いよ。だから今はやっぱりこれでいいのかなって。お前は友情と愛情をごっちゃにしてるんだよ。そんなことないと思うけど。そうなんだよ。俺には無理だな。何、うん、あのさ、話を聞いてくれるのは嬉しいんだけど、今日の兄さん、ちょっと変じゃない？何かあったの？おっせえな、あの野郎。どっかに一本ぐらい、ストックねえのかよ。ああ、なんじゃこれは。ムカつくな。黄色いな。ものすごく黄色いな。ん？お、おー。なんだ、あるじゃねえか。あの野郎、こんなとこに隠してやがって。どれ。あんまり上手くねえな。ただいま。先輩、買ってきましたよ。ああ、ご苦労さん。なんすかこのありさまは。ああ、知らん。てめえがあんまり遅いんで、酒を求めて家探ししただけだ。あれば出してるでしょ。もうタンスの中全部出しちゃって。嘘つけ。俺、ちゃんと見つけたんだぞ。は？え？先輩、飲んだんですか？これ、飲んだんですか？なんだよ。そんなに秘蔵の酒だったのか？別にそんな上等な味なんかしなかったぞ。保存の仕方悪かったんじゃねえのか？あの、体、平気なんですか？気分は？はあ？何が？あれで、もしかして俺、ひろとくんに担がれた？さーて、飲み直すか。